本番いきます。よーい、カメラ OK、 音 OK、 役者 OK、 よーいスタート。どうも皆さんこんにちは、監督ラブの加藤です。お久しぶりです。約1ヶ月半ぐらいの撮影でしょうか。思い出が蘇る Bluetooth 対応 CD プレイヤー、はい、こちら商品提供させていただきました。この商品を提案された時、なぜこの令和の時代 CD プレイヤー、と思った。そこのあなた、この後の動画最後まで見てください。はい、というわけでですね、早速なんですけども、まずは中身開けていきたいと思います。開けますと、有線イヤホン、AUX ケーブル、充電ケーブル、そして冊子とマニュアルが入っております。日本語の対応のページが載っております。こんな感じで載っております。結構厚みがあるんですけども、はい。では、この後なんですけども、こちらの5つのテーマに絞って見ていきたいと思います。基本性能をしっかり紹介。こちら。本体が入っております。 Bluetooth 対応 CD プレイヤー。というわけで改めてなんですけども、こちらの商品 Bluetooth に対応した CD プレイヤーです。例えば監督が持っているワイヤレスでつながるこちらのワイヤレスイヤホン、音を飛ばしたり、あとは Bluetooth で飛ばすことのできるスピーカーですね、そういったものがある方は、この本体を Bluetooth で接続することによって CD 本来の音源、 Hi-Fi 音質で音楽を忠実に聞くことができます。というわけでですね、こちら本体からはですね、音が出ませんので気をつけてください。音を流す機器がなければ、こちら使えませんのでご注意ください。はい、またこの Bluetooth を使わない方法として、付属品に入っています AUX ケーブル、こちらでございますね。これくらいの長さがついていますので、この差し込み口、はい、こちらにコードを差し込んでオーディオ機器に挿すことによって CD 音源を聞くこともできます。重量は 264g、 めちゃくちゃ軽いです。どこでも持ち運び楽々、場所を選ばずにいつでもどこでも再生することができます。厚さは 2.8、 横は 14.2 でございます。また本体はバックライト付きですので、薄暗い中でも画面表示を見て操作することができます。キーロック対応、こちらホールドボタンというものが付いておりまして、オンオフにすることによって、この操作タッチパネル式なんですけども、全ての操作を受け付けなくするホールドモードがあります。用中はこのホールドモードをオンにすることによって誤操作を防ぐことができます。また本体防振機能付きです。ありがたいです。はい、二つ目、気になる電源、充電について。こちら本体なんですが、1800mAh 大容量のリチウムイオン電池が使われております。フル充電で音楽を再生すると、連続再生することができます。本体なんですけども、充電するときは、こちらの付属の充電ケーブルによって差し込み口がありますので、例えば USB 端子ですので、パソコンだったり、お持ちのモバイバルバッテリーに差し込んで、本体の充電をすることができます。充電時間は3、4時間でフル充電可能です。こうした AC 電源を使うことによって、長時間 CD の音源を流すことができます。3つ目、対応ディスクは、本体なんですけども、基本的に CD を入れて音楽を再生します。開けます。空き加減はここまで。これ以上やると壊れますので、お気をつけください。はい、というわけで今回持ってきたのはこちらの CD でございます。監督が大好きなアニメ、あの夏で待っているというですね、高校生の主人公が自主映画を仲間たちと撮るというめちゃくちゃいい、そのアニメの主題歌、ビードル模様、柳凪さんの音楽を聴こうと思います。今の時代、大体音楽というのは、Spotify とか、Apple Music とか、Amazon Music ですとか聞くことが多いかと思うんですけども、物自体があるっていう価値で、この CD ってたくさんあるとめちゃくちゃ場所を取るんで、監督も正直なところを捨てた派なんですけども、やっぱりこういう思い出が詰まった CD っていうのはなかなか捨てられないという気持ちはありますね。セット。対応ディスクなんですけども、こういった市販の CD、それから CDR、CDRW、MP3CD なんかも再生することができます。対応ファイルは MP3、WMA、CDDA となっております。4つ目、シンプルな操作方法。まずはちょっと液晶パネル見ていきたいと思います。こちらでございます。実にシンプルでございます。電源ボタン、3秒以上長押しすることによって電源が入ります。ホールドされてました。ホールドを解除してからの電源ボタンを長押し。はい、電源がつきました。お、結構液晶画面がクリアです。明るくて見やすいですね。30秒操作しないと液晶画面が消えるということで、今音源が、お、消えましたね。はい、消えました。で、何か触ることによってつきます。
ちなみにこちら本体なんですけども、なんか調子がおかしいなって時には、リセットボタンがついております。ここですね。細い針、爪楊枝などを差し込むことによってリセットすることができます。ではちょっと音楽聴いていきたいと思います。やっぱりね、音楽っていうのはこだわりがありまして、このソニーの NDR7506 で聴いていきたいと思います。どんな感じの音源なんでしょうか。では行きます。ほうほうほう。わー、懐かしい。懐かしい。あー、いいですね。はい、というわけでめちゃくちゃいい音です。いや、いいですね。こちらでもちょっと音源聞いてみたいと思います。音量はですね、物理的に音量上げ下げすることができます。というわけでですね、今はアナログの接続ケーブルで聞いたんですが、 Bluetooth で聞いていきたいなと思っております。はい、こちらなんですけども、サウンドコアから出されてますネック式イヤホンを使っていきたいと思います。これめちゃくちゃ便利です。繋がりました。こちらですね、マニュアル Bluetooth というマークがあるんですけども、こちらを長押しすることで本体に機種名が出てくるというわけで、では Bluetooth 押します。来た、来ました。ここHOTTCD、 こちらを押します。 Bluetooth 接続がされている時に音楽が再生されると、この Bluetooth のマークが映ります。音質もグッドでございます。というわけで、今 CD プレイヤーに入っている音源がですね、 Bluetooth を通しまして、こちらで今音が聞こえている状態でございます。このままですね、この本体で操作できるエフェクトを見ていきたいと思います。まずこちら5種類の EQ エフェクトが使えます。操作としてはここですね、こちらを押すことによってエフェクトが変わります。ジャズ、おお、ロック、あー、クラシック、 BBS、 あ、この BBS というものはサブウーファー、重点を聞かせた音楽を聞くことができます。あ、サブウーファーいいですね。はい、続きまして5種類の再生モードを選ぶことができます。先ほどはですね、こちら EQ モードだったんですけども、この M、 こちらを押すことによって、はいはいはい、画面を見ていただきたいと思うのですが、はい、というわけでこちらをタッチすることによって、1曲リピート、全曲リピート、ランダム再生、プレビュー再生、順番再生、こういった再生モードを切り替えることができます。5つ目、車につなげて楽曲再生と言いたいところなんですけども、監督車持っておりません。紹介していきたいと思います。まず車との接続方法は3つございます。1つはこの CD プレイヤーと、先ほど紹介しました Bluetooth 接続、カーナビとペアリングすることによって CD 音源を車に伝えることができます。続きまして、こちら付属されてますこの AUX ケーブル、こちらを本体に差し込みまして、車についてます接続の端子の部分差すことによって、物理的にこの有線ケーブルを使って音楽を車のスピーカーで聞くことができます。そして3つ目、 FM トランスミッターでつなぐ。こちらは本体とカーラジオの周波数を合わせることによって、この音源を同じ位置にすることによって楽曲を聴くことができます。はい、というわけでですね、車を持っている方にもこちらの商品めちゃくちゃおすすめな CD プレイヤーとなっております。はい、というわけでですね、今回 Bluetooth 対応 CD プレイヤーを紹介させていただきました。デザインはもうとてもシンプルですね。もう本当に CD が入るサイズにもうコンパクト化されておりまして、持ち運びが便利、しかも軽量で、操作もタッチパネル付きで簡単で、液晶画面もめちゃくちゃ綺麗に映っております。こういった Bluetooth ワイヤレスイヤホン、 Bluetooth のネックバンド、それから今回は紹介したかったのですが、 Bluetooth 対応のオーディオ機器ですね。電源コードを挿して CD に入っている音源を飛ばすことによって、高音質な音源を部屋全体に音楽を再生することができます。というわけでですね、昭和、平成時代の方におすすめできる過去の思い出などの CD をこの機会に聞きたいという方はですね、こちらめちゃくちゃおすすめな商品となっております。またプレゼントとしても喜ばれるのではないでしょうか。CD 愛用者におすすめな今回の商品、ホットで出されております。型番が CD903TF となっております。ちなみに最後に TF とつくと、この Bluetooth 機能と FM トランスミッターがつきますが、この TF がついていないとただの CD になりますので、お気をつけください。ちなみにこの TF シリーズは、この Bluetooth のマークと FM というものがついていましたら TF シリーズです。はい、というわけで以上となります。この監督ラボではですね、おすすめしたい商品ですとか、心が踊る、お、面白い最新機能とか、とワクワクしてくるようなガジェット等を紹介しておりますので、もし興味がある方はぜひチャンネル登録を、またこの動画いいよって響いたよって方はいいねを押していただきますとめちゃくちゃ励みになりますので、よろしくお願いいたします。ではまた次の動画で会いましょう。これからも更新していきます。というわけで OK なんですが、お水、お水タイム、ナビーのお水タイム、5つのテーマに絞って、5つのテーマ、最大開く際、なんか調子が、お水、帽子に、その FM
というわけで今回は、このC、Bluetooth、CD 再生座。